こんばんは。夕刊ネット IB の時間です。今日は政治部の山下が大阪維新の会や減税日本といった地域政党第3局の最近の動きについて、まとめて振り返ってみたいと思います。次の衆議院の総選挙において全国で候補者を立てると言っている橋本徹大阪市長が率いる大阪維新の会ですが、3月から維新政治塾を開き、5月26日にその第1クールが終了しました。これは2000名の参加者があった、塾生の中から半数程度に絞り込んでいくと、言われており、実際に、選挙を意識した、内容の面接等がなされていると報じられております。一方、河村たかし名古屋市長が率いる地域政党の減税日本ですが、こちらも政治塾を開催しております。4月21日には東京で、同じ月の28日には名古屋で、また5月27日には仙台で、政治塾をやっております。こちらは、希望者に対してですね、選挙の、具体的な方法を教える特別コースを設けるとしており、こちらも次の総選挙を意識した内容になっております。一方で5月23日石原東京都知事は政治家の育成に本腰を入れる旨の趣旨を表明しており、石原慎太郎東京都知事を中心とした第3極連合東京大阪名古屋の結びつき結成というものが期待している有権者も少なくはない状況です。なお最新の情報では6月6日に減税日本が東京本部を開設するという発表があっており、いよいよ第3極の動きというものが中央集権打破に向けて本格的に動き出していく様子が感じられるようになってきました。こうした橋本氏や石原氏、名古屋の河村氏の動きに対し、ここ九州でも大阪維新の会とか減税日本といった地域政党の出現を期待する有権者の声は日に日に高まっております。その声に鍛える形かどうかは分かりませんが、大阪維新の会とは関係なく〇〇維新の会といった維新がついた政治団体を結成する動きが目立っております。ここ福岡でもすでに福岡維新の会という政治団体が1月にできております。ただこちらの方は以前作られた全く同盟の福岡維新の会が別にあり、現状福岡維新の会という政治団体が2つ存在しているという奇妙な現象が起きています。またこれらの維新の会ですが、大阪維新の会との関係性はまだ確認できておりません。大阪維新の会や減税日本など地域政党は地域のことは地域で決めるといった地方分権を軸に中央集権打破を掲げており、この点成熟した今の日本の社会においては、霞が関が決める全国一律的な施策がもはや対応できないという背景があります。これから九州でも地域政党の候補者が出てくることが予想されますが、この点においてどういった考えを示すのか、地域の実情に合った施策をちゃんと表明するのか、注目すべきポイントと言えるでしょう。以上、夕刊ネット IB でした。